町田市の中学生の皆さん、こんにちは。 SC 町田ゼルビアディフェンダーの奥山正幸です。僕たちトップアスリートは自分に必要な栄養を意識して食事をし、ベストなパフォーマンスをするための体作りとコンディションの調整をしています。中学生の皆さんは成長期であり、自分の体を作る大切な時期なので、僕たちと同じように自分に必要な栄養を意識して食べて丈夫な体を作ってほしいと思います。今回僕たち FC 町田ゼルビアの選手が食事をしているゼルビアキッチンのメニューが中学校給食に登場します。4月26日のメイン料理はヤンニョムチキンです。このメニューに使われている鶏胸肉は良質なタンパク質が豊富です。このタンパク質はトレーニング後の筋肉の修復や肌や髪を健やかに保つために必要な栄養素です。ぜひ食べてみてください。